YouTube の皆さん、こんばんは。ゲリラ豪雨来てるんですよね。でも雨にも負けず、タープ張ってやってます。雨の音聞こえるかな。すごいんですよ。こんな日に焚き火をするっていうね普通じゃないでしょ。このね、ハリケーンランタンピュアハンドなんですけど、この雨ざらしでもね消えません。知らなかったんですけど大丈夫なんですね。お皿の上からね湯気出てるんですよ。でもね消えません。すごいですね。よくできてますよ。上のタープだけじゃねちょっとしのぎきれないんで、もう一枚タープ張りました。ゲリラ豪雨に勝負を挑むペトロマックスはちょっと雨ざらしにはしたくないですね。大事なんでね。すごいな椅子もねもうびちょびちょなんですけど、ちょっと綺麗になるかなと思ってほっといてるんですよ水溜まっちゃってるんですけどね。風が強い。雨は大丈夫だけど、またお願いします。さよなら。